パーキングシェルター、北海道に2カ所しかないとこ入ります。これは普段は入る大丈夫か。あ、だから普通の道の駅と同じ感覚ですよね。あれがなんかトンネルみたいな。そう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 。あ、こんな感じだね。よし。でも本当なんか屋根があるだけって感じですよね。横は全然雪入る。ねえ、入っちゃうよね。しかもそんなに何台も入れないね。トイレ行く？大丈夫？行くわ。ちょうどここに止めよう。大丈夫よ。車重いから。よし。よし。今稚内に。今稚内から旭川に向けてドライブしてますけども、パーキングシェルター多分あれかな、北海道で2カ所しかない。こんな感じです。すげえな。自販機、トイレ、まあ普通に構造はこんな感じで屋根ですよね。まあ猛吹雪の時はここに避難みたいな。トイレ入ってみます。いやいやいや。避難してるね。もし想像するだけでもね、ちょっと怖い感じだよね。まあ今何でも吹雪でも何でもないからいいですけど、よいしょ。お酒を飲んで気持ちよく眠ってしまった私たちは、およそ1キロ左方向です。朝、あと15分で到着しますというアナウンスで慌てて目を覚ましました。ドア閉まる時のベッド下からスーツケースを引きずり出し、